小木さんなんかずっとジャンプじゃないですか。ロッキー早い。さすがに勝てないけど、ポランコさん、日本語上手ね。簡単。イージーよいしょ。この間、最終戦、はい、逆方向に、はい、ポール直撃のホームラン、はい、ありがとうございます。すごい SNS も盛り上がってた。安田やっとかって感じ。今状態的にはすごくいい、ね、いい感じできてる、はい、まあ、本当に最後の 3,4 試合ぐらいから良くなってきて、うん、今日も練習もいい感じだったので、また CS 明日からも頑張りたいなと思います。最終戦の試合前、あの監督の指名を受けて、はい、こうみんなの前でこう声をかけて、はい、あの時もこうチーム1はワンチームっていう形で、うん、そうですね、まあ、今日は、リラックスした雰囲気もありつつ、明日は戦う、気持ちもありつつっていうすごくいい雰囲気の、練習ができたと思うので、まあ、明日はもっと緊張感のある、雰囲気になると思うので、しっかりと準備して、明日に挑みたいなと思います。まあ、本当に最後の最後まで、野球ができるように、まあ、そのチャンスがあるので、しっかりと戦っていきたいなと思います。
ありがとうございます。はい、ありがとうございました。頑張ってください。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。最高、めちゃくちゃうまこらこら今年ファームで1試合かぶったけど、はい、普通に経験者いやちょっとだけですちょっとだけほんのちょっとオリックス時代ちょっとブルペン入ったぐらいですあブルペン入ってたのしかも1軍でビビったな体型キャッチャー顔とレギュラーだレギュラーレギュラーよしおいよっしゃー OK 本職じゃないけどもチームのためならって感じですかもうそんな感じっす、うん、ブロッキングどうですかうまいっすうまいっすねすごいうますぎるっす裏の時もうまかったっすあそっか見てたのかそう裏の時見てくれた商売来て止めてましたあ試合の時も商売来たそうそう止めてそのボールをピッチャーに返さんとあの審判に渡すじゃないですか普通、うんでもそんなピッチャー渡しました取ったことに満足してボール変えずにピッチャー返したあの傷ついちょっと汚れたボール普通は変えるけどみたいなレギュラーシーズン、はいまあ、最後の終盤のところで上がってきて、はい、僕印象あるのが、はい、あのエンジン、はい、なんか19歳にしてはすごいいいこと言うなっていう、はい、あのチーム一丸指一本立っててこう、はい、ワンチームって形で松川選手からこうなんか始まったというか、はいはい、そうですね、まあ、試合になるとやっぱ勝つことがすごく大事だと思うので、しっかり、まあ、苦しい時もあると思うんですけど、まあ、そこでしっかり、みんなで、カバーし合いながら、うんこうワンチームでチーム一つになって戦うってことがすごく、大事だと思うのでやっぱそこでちょっとこうみんなの力を、集めるというところで、まあ、あのエンジンで、声をかけさせていただいて、まあ、いい形で、皆さん勝ってくれるので、はい、すごく嬉しいです、ね、みんな一の、ねはい、ポーズ出してこうやってくれるの、はい、もう あの瞬間もうワンチームできるなっていう感じで、はい、あれファンの人も一緒にやりたいと思うんですよ、はい、こうチャンネル登録21万人ファンの方見てくれてるんで、はい、ちょっとこうファンの方と一緒にこうちょっとやってもらうイメージでちょっとやっいますか今明日大事な椅子になると思うはいしっかりチーム一つやって、はい、助け合いながらよしワンチームでいきましょうでは皆さんいきます最高はいよっしゃーありがとうございます。足切れたもんで、はい、ありがとうございます。皆さん、ワンチームで勝ちましょう。はい。ありがとうございました。頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。